フラワンダフルライフ、皆さん今日も植物色の毎日やってますか？店長、今日は何を教えてもらえるんですか？はい、今日は、ちょっと比べてみましたをやってみたいと思います。店長、はい、何を比べるんですか？はい、今日は、それはズバリ、以前玉ひやったりピンチして、花摘みとかを披露したサフィニアを総称してね、ベチュニア類の、その後を比べてみました。はい、じゃあズバリ、じゃーん、わかります？これだけ違うんです。これだけ違う、比べてみましたシリーズ、ちょっと置いてみようか。重たい。お、はい、こちらが前回、花摘みをしたり追肥をして、その後、まあ、約3週間ぐらいかな経ってるサフィニアの桃色ハート、見てこれ綺麗でしょ。これじゃーん、バッチバチ、花咲いてます。花咲いてます。ちょっとね、さっき折っちゃったんでね、後ろはちょっと格好が悪いけど、じゃーん、こんな感じね。で、同じ日に、これと同じね、一番最初の、動画の時、あれ4月だっけ、あの時に、同じ時にピンチをして植えた株ね、同じ土にね、同じ鉢の大きさに植えてみた株がこちらです。わかります？この違い、上から撮ったらわかるかな。ほら、追肥をしていない株ね、玉肥を入れてないね、要は肥料が少ない株、肥料が多い株ね、見てください、この違い全然違うでしょ。中の方まで葉っぱが詰まってて、わーっと伸びてきた、ね、で肥料も効いてるから青々してるし、花もたくさん咲いてるし、新しい花が追い越していくんで、花掃除しなくてもびっしり常に、ね、咲いてる状態。片やね、こっちのね、肥料やってない方は見てください、中残念なことに、ね、これをね、よくね、皆さんね、蒸れたって言うんですよ。蒸れたんじゃなくて、これ完全に肥料が効いてない状態、葉っぱも黄色いね、赤くなってきてる、で、その少ない栄養を取り合って、その栄養が全部先っちょの方に行ってるんですね。株の先っちょの方にだけ行ってるから、花が咲き出したらそっちだけね、花がそこそこついてて、まあ、ね、咲かないことはないんですよ。だけどここにしか栄養がないから、で中の方には賄える栄養がないから、葉っぱは芽が吹いてきません、花ももちろん咲きません。これがペチュニアのよくあるね、まあ、失敗じゃないけどね、あるあるの状態です。皆さんこれ多いんじゃないかなと思います。ズバリこの状態が皆さんのお家で結構発生している状態かなと思います。でも僕たちはちゃんと肥料たくさんね、ちょっと多すぎるかなぐらいやってくださいって言いましたね。多すぎるぐらいやるとこういうふうにね、全体に葉っぱも花もつきます。でもこれでもまだちょっと少ないかなぐらいです。ちょっと片側ね、こっちが少し少なくなってきてるでしょ、葉っぱはね。で、これね、前回ね、確かに一握りぐらいあげました、一握りぐらいで、この状態、あげてないのでこの状態、わかりますね。はい、これがまず違いです。肥料が少ないからね、追い越してくる花が咲きません。なので花柄もね、すごい目立つんです。こっちはね、よく見たらね、中の花柄いっぱいあるんです。花柄いっぱいあるんだけど、まだね、取り切れてないからいっぱいあるんだけど、新しい花が追い越してね、どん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 咲いてくるから目立たないんです。とにかくね、もう騙されたと思って、肥料ね、ちょっとね、多いかなぐらいあげてください。まあ、これが今ね、状態が良くて、まだね、このまんま、しばらく見れますね。雨には当てない方がいいですよ。前も言いましたけどね、日当たりがいいところで雨には当てないように、そして液肥しっかり覆いましょうね。玉肥はまだしっかり効いてるんで、液肥でこっちは覆います。じゃあこうなっちゃった、こうなっちゃってるんですっていう状態ね、これを再生する方法、今からやってみましょう。これを再生させるのに必要なもの、それはハサミと肥料、これだけでバッチリです。はい、はい、もうね、ズバリもう仕方がありません。これね、このまま行って肥料を上げたとしても、肥料が効くのはもうこの先っちょだけなので、この中にね、葉っぱ出したい、葉っぱ出したいじゃないですか、ここね、中ね、葉っぱ出したい。どうするかっていうのは、もうね、
この枝を止めるしかないです。枝を止めずに肥料を与えてもこの先がふわーっと伸びるばっかりなんで、もうこれ止めるしかないからね、止めようね、止めます。もうちょっとね仕方がない、こうなっちゃったんで一回花楽しんだっていうところで、花もったいないなと思うかもしれないけど、もうね3分の1ぐらいカットしましょうね。ああもうかわいそうって思う人はね、目をつむってきてください。こうすると心置きなく切れます。おっと指がもね、はい、こうしてね、もうね切り残しがないように、切り残しがないようにね、とにかく全体をもう切るしかありません、ね、なので、以前やりました、ピンチした時ねしっかりね、肥料をあげましょうねって言ったのはこういうところにつながりますね。これが結果です。同じ日に植えて、同じ土に植えてね、同じような場所に隣に置いてたんです。実はこれ外のねちょっと雨ざらしになってるとこだったんだけど、雨のシーズンじゃなかったので、そこそこ、ね、あの綺麗になりましたけど、肥料が効いてないからもうね咲きませんでした。そんなにね葉っぱが出てきませんでした。はい、これ切った状態ですね。はい、これぐらいもうすっきり切ってあげてください。切り残しなしね。そしてあとは、鉢物肥料をたくさんあげるだけ。お、どこからあげるんだろうこれ、ね、切れってことだよね。はい、はい、切りました。蓋開けましたね。もうねざっとどれぐらい20-30粒があるかな、ね、一握りぐらいね、軽く一握りをまずこちら側ね、そしてね、また軽く一握りを、ね、こちら側ね、ちょっと多いかなぐらいですね。でもこれでバッチリ。あとは、水をね、乾いたらたっぷりやってまた1ヶ月ぐらいしたらもう再生しますよ。綺麗に1ヶ月もかからないかな。ただ梅雨時期なので日照量がね少ないから、少し遅れるかもしれません。で梅雨対策としてもねいいんですよ。花つけてるとどうしても雨がね降って花が傷んで、そこから株全体が傷むことあるので、梅雨時期に入るとねこうやって切っておいて、ちょっと花つきはね我慢して、梅雨が落ち着いた頃にわっと咲くというのを狙ってもうね、この状態にしましょうね。これで必ず、先ほどのような株にまた綺麗に再生します。みんなやってみよう。分かったかな。何度でも切って咲かせて、切って咲かせて、そのたんびに肥料たくさんやって、とにかくね、このサフィニアライフっていうかね、ベチュニアライフをしっかり楽しみましょう。皆さんぜひやってみてください。それじゃあまたねー。